うわー、大変。いいですね。むちゃくちゃすごい動画じゃないですか。こんにちは、ダレツヨ道場の菊野です。今日も誰でも何歳からでも強くなるためにご指導いただきに来ました。ちなみに今日はどちらに来てますか？今日はですね、システマの北川先生に教えていただきます。よろしくお願いします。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 サンボ新宿王者も一緒に、はい、新宿の、はい、あの70キロから80キロ級で、見事優勝しました。めっちゃすごいじゃん。ありがとうございます。本当にもう死闘でね、もう本当に死闘でした。死闘でしたっけ。3本の新宿王者さ、相当ですよね。相当強いですよ。そうです、相当強いです。王者ですから。歌舞伎町も含めてってことですか？歌舞伎町も含めてです。70キロから80キロの3本一番強いの僕でした。どんなトーナメントだったんですか？トーナメント表ですか、はい、トーナメント表は僕が南方として書いてまして、1本でした。つまり出場者僕だけだったんですよ。だから必然的に優勝した。いや、システム見てもらえますか？めっちゃ僕すごいと思ったんですよ、本当にね。いや、すげえ頑張ってんだなって思って。それは僕も本当試合に出るつもりで行ったんですけども、たまたまその当日そうなっちゃったってだけですから。なんかもらってましたよね。賞状と、あと金メダルもらいました。メダルももらいました。メダルも。いやいや、それはそういうルールでやってるんでしょうがないですか、それは。出場料がいくらなんですか？1500円。1500円。1500円でメダル買ったと。そうです、そうです、そうです。メダルと賞状。プロフィールもかけますから。我々は。松竹芸能のホームページに書いてますから。書いてます。チェックお願いします。そういうことですか。ちなみに菊野さん、今日はどんなことをテーマに教わりに来ました？僕はですね、システマを実はですね、1年ちょっと前から習い始めてるんですね。ですよね。はい、うち僕ダレツヨ道場っていう道場やってるんですけども、赤塚さんっていうね、システマインストラクターの、あ、今来てる。よかったらお願いします。赤塚先生も、赤塚先生も、ダレツヨ道場のシステマインストラクターの赤塚です。よろしくお願いします。いや、もうね、たまたま赤塚さんがダレツヨに入会していただいて、はい、これはチャンスだと思って、システマインストラクターの方がダレツヨに来たからもう習いたいってことで、もう、まあ、本当パーソナルレッスン的にずっと1年間ご指導いただいてて、自分の中でものすごいいいものがいっぱい得られてて、で、これはすごいと思ってます。で、改めて北川先生からね、ちょっとシステマについて、はい、学びたいなと思います。よろしくお願いします。すごい。で、毎回僕ダレツヨ道場の稽古でも行うんですけど、まあ、プッシュアップをですね、はい、毎回一応行ってるんですよ。あ、素晴らしいですね。はい、プッシュアップやるとすごくいろんな OK が得られるなってなって体で感じてるんですけども、はい、だけどまだまだいろんなものがありそうだなと思ってるんで、ちょっとこの地味なプッシュアップなんですけど、はい、それをちょっともっと深く潜らせてください。プッシュアップをもっと深くやるんですか？そうですね。むちゃくちゃすごい動画じゃないですか。でもうちはついてくる人だけついてこい第1位がシステム東京の感じなんで。システム確かにそうですね。そこの2位を目指してるんですよ。2位を目指してるんですか？だからついてくる人だけついてってもうちょっとこう文句を広げてですね、見やすい感じでやっていただければいいですか？それは南川さんのお仕事。ああ、でもしましょう。ぜひ面白いこといっぱい言ってください。めちゃくちゃ、めちゃ下手ですよ。めちゃくちゃ下手ですよ。僕はもう潰しましたよ。お願いしますよ。置いてけぼりにされる人ない。いや、赤塚さんも初めましてインストラクターです。だから僕、一応システムのインストラクターに会うと初めて、会う時は絶対聞くことにしてるんですけど、怒ってませんか？僕も大丈夫ですか？あ、全然大丈夫。全然大丈夫でした。大丈夫でした。裏ではいろいろ聞いてますよ。たまに怒ってる人いるから、大丈夫な人がドキドキしてたんですよ。大丈夫な人ですね。まあ、システマが誤解されるからってことですね。誤解されるから、システマが誤解されるんで、僕のせいでね。もう大丈夫ですよね。北川先生はだいぶ。もうだいぶ世の中にシステマが本当にすげえってのは多分。そうそう、伝わってるんですけど、中にはやっぱ怒ってらっしゃる人もいるから、一応毎回確認してるんですよ。すいません。はい、そんなわけでプッシュアップをちょっと深く教えてください。プッシュアップ、皆さんご存知の通り、はい、こういうエクササイズですね。はい、
でもこれを呼吸と一緒にやったりとか、まあ、あれこれやるんですけども、まあ、そのバリエーションがものすごいいっぱいあると。はい、でこうプッシュアップをしてるじゃないですか。はい、でこれを起き上がらせたらそのまんまパンチができるっていう、そういう姿勢であるかどうかっていうのが、うん、姿勢ですか。うん、だから結構あるのがこうやるのがしんどすぎてこういうふうになってあーってやってると起き上がるとこうじゃないですか。はい、これで何もできないんで、だこれがあのプッシュアップの形がそのまんま、いやそうすることでそのパンチであったりとか手を使う練習になるっていうのはまあありますね。うん、でそれとあと大事なのがあの地球を押すっていうことです。地球を押す、これ自分がね上がってるんじゃないんですよ、うんうん、地球を押し下げてるんです。その結果自分が上がっている。地球を押し下げる、そう、自分が上がるか地球を押し下げるかで何がどう違ってるのかよくわかんないですけど、もう全然結果が違うんですよ。お、自分を上げるでやると、うん、あ、もうなんか肩が力みますね。うん、地球を押し下げる、うん、なんかイメージするだけで、うん、体の中の使い方が違うのはなんか感じますね。うん、自分を持ち上げるプッシュアップっていうのは結局こういうことやってるんですよ。うん、自分を持ち上げてますね。そうそうそう、うん、でこの地球を押し下げるプッシュアップっていうのはこういうことやってます。うんうんうん、だから同じ腕を伸ばすっていう動作なんですけれども、それに起こる、それによって起こる結果が全然変わってきちゃうから、うん、だからずっとこう自分を持ち上げるプッシュアップ一生懸命やってると、相手をこう例えばパンチしたとして、それが全部こっちに針が来るっていう、はいはい、そういう体の使い方になっちゃうんですよね。うん、でそうこっちに来ないようにじゃあ足を踏ん張ってみたいな感じになっちゃうんですけども、うん、そうするとそもそも帰ってこなきゃいいじゃんって話になるんで、うんうん、でそれにはこうやって地球を押していくっていうのが一個大事なポイントになってきますね。地球を押していくってイメージするだけでいいんですか。うん、そうそうそう、まあそれでやってみたらいいですよ。地球を押していく、はい、で最初にじゃあ自分を持ち上げる方のプッシュアップ、自分を持ち上げる、まあそういうことじゃないですか。今度は地球を下げていく。地球を下げていく。そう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 。すげえ。思うだけでね。すぐに。違う感じですよね。そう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 。これでこうして。地球を下げる。そうそうそう。うん。全然違ってくるんですよ。違いますね。うん。で、思うだけでこんなにも変わると。はい。で、姿勢に関しては簡単なチェック法があって、はい、こう指定しますよ。頭から押すんですこれ。こうして今のお尻のあたりで力が抜けてるんですね。はい、あ、こうなってるんですか。そうそうそう。だこれをちょっとこう下げていくと、ははは、でこう失礼しますよ。こうしたこうやって足まで来てるじゃない。はいはいはい。こういうふうにしてその姿勢がまっすぐになってるかっていうのをチェックするんですよ。まっすぐってのが大事ですね。そうなんです。でこれでこのままじゃ下げてってもらっていいですか。そう。でこれずっとこれがキープできてるかっていう。まっすぐのままですね。うん、そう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 、そういう感じ。ああ、これは分かりやすい実感ですね。うん、姿勢がまっすぐであること、うん、そして地面を押す、うん、地球を押す。そうそうそう。で、あとこうプッシュアップによって体が固まらないっていうのがすごい大事だから。はい。だからちょっとじゃあこの際にするでしょ。まずプッシュアップをしている時に周りからこう押してもらうんですね。はい。こうやって動くように。これがこうプッシュアップするので精一杯になっちゃう、こう固まっちゃうとこう図になっちゃうから、こういうふうにプッシュアップしながらでもこう柔らかく全身が動くようにしておきたいんですね。今のは自分から動いてるんですか、押されて動いて、うん、ちょっとやってみますね。そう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 、こういうの動くよ。そうそうそう、いい。そうそうそう、肩のとか、首とか、足とか、いいですね。そういう感じで。うん。力は入ってるけど、外からの力には柔らかく対応する。うん、そうそうそうなんです。じゃこれがどういうふうになってくるかっていうと、ちょっと入っていただいて。で、要はこれは全部、端的に言ったらパンチの練習にならないと意味がないんで、はい、で、こうやって
まあ、こう力を伝えていくと。でこの時にちょっと踏ん張ってもらって、こうじゃない。で耐えられるじゃないですか。でここの圧はキープしてあるんですよ。今菊野さんに触れてる僕の拳のプレッシャーをずっとキープしてある。はい。それで肩の力だけ抜いていくんですよ。なんだろう。耐えどころがないというか。頑張れないこっちが。そう。あの筋肉の緊張というのは言ってみればブレーキなんで、そのブレーキを解除することで、その運動が生まれて、菊野さんの上に流れていくっていうのが起こるんですよ。ちょっと解除せずに押してもらっていいですか。はい、はい、こうですね、今この辺でね、ちゃんとこうグッて力が入るんですよね、耐えれる。これだったらで悪いリラックスっていうのはこっちを緩めちゃうんですよ。いいリラックスっていうのはこういうふうにまあ押している。でここのプレッシャーをキープしたまま体を、これは入れないですね、これは、頑張れるものが、なくなっていくというかね、ここの支えがなくなる感じですね。はい、手掴んできてもらって、でこうグーって菊野さんが耐えるじゃないですか。はい、でこれで僕はなんか振りほどこうとして力が入ると。でそんで、でここの圧が緩んじゃうと僕は持ってかれちゃうんですね。でその中で、あ、ここの圧をキープしたまんまこっちがリラックスしてる。うわ、ここが変わってないから、この手の中の圧力が変わってないから、引っ張られてるって感じもしないですよね。だからこれをこういうふうに引っ張ったら多分耐えられると思うんですよ、菊野さん。絶対僕よりは力あるから。でこれで今僕が力入ってるところを抜いてっちゃうね。なんか引っ張られてるんじゃなくて一緒に動いてるって感じですね。これが全てプッシュアップで培える、なんでですか。プッシュアップしたらそんなことができるんですか。でそれはプッシュアップってのは自分の体を拳で支えてるわけじゃないですか。はい、だからここが緩んじゃうと自分ドシャッと潰れちゃうわけですよ。あ、拳が緩んだんですね。で腕が、だから必要な力がない状態になってるわけですね。はい、だけどこうやって必要な圧をここでキープしてるわけですね。ここの圧ってことですか。そうそう、だから自分のこの姿勢をキープするっていう仕事はこなしてるわけじゃないですか。姿勢をキープするという仕事は使って、エネルギーを使ってるってことですか。そうそうそう、はい、だけどそれによって自分が固まらないっていうことをやってるわけですよ。で、外側の筋肉もそうだし、内側もそうだし、姿勢をキープしながら動くということをこのプッシュアップで学んでいる。いろいろあるけども、その中の一つとしてだから、いや負担の中で自由であるっていう練習、ね、あ、負担の中で自由である。なるほど、だから自由であろうとして、その負担をこうぶん投げたりとかこう打っちゃってそこから逃げるんじゃなくて、ここから逃げるとこうやめちゃうってことですよね。はい、負担をぶん投げますね。その自由からやんないっていう、はい、だけどこのストレスをキープしたまんまリラックスをしていくっていう、このストレスをキープしたままリラックスを、まさにそれってあれですよね、戦いそのものですよね。全部脱力したら何もできないわけで、必要なものはちゃんと必要であると、はい、でちょっと力入れてもらって、こうじゃないですか。で悪い方のリラックスはこの中で自分のこの自律性というか自分のコントロールを失う方向でリラックスしちゃう。そうするもこうやって倒されちゃうんですよね、はい、これ悪い方の、でこの菊野さんの圧に耐えられるだけの強度を残しておきながら他のを全部リラックス。これがプッシュアップで、要は、必要な緊張というか必要な力を残しつつ自由であるリラックス。はい、だからこうやって肩に意識緊張くるとか腰に緊張くるとか、それっていうのはそのプッシュアップによって生まれたっていうか、そもそもその体にある緊張なんですよ。おう、そもそもその体にある緊張。そう、例えばパンチをするときでも同じような緊張が生まれるし、はい、それとも何かストレスがかかったときにも同じような緊張が生まれるんですよ。はい、だそれをこうフィジカルな負荷をかけることで、はい、その人が潜在的に持っている緊張をあぶり出してるんですね。なるほど。で緊張っていうのは根の深い緊張ほど自覚できないんですよ。はいはいはい、だから自覚できる緊張っていうのは氷山の一角の上のところだから、だから
それまで意識できなかったところが意識できたっていう時点で、それは成長なんですよ。あ、緊張を見つけれた時点で成長であると。そうなんです。あ、なるほどなるほど。だからそれはもうあの無意識になった緊張が意識に出てきたっていうことで、緊張も出てきてるんですよ。で、ということは他に自覚できてない緊張いっぱいあるんですよ。なるほど。できた気になってても、リラックスしてる気になってても緊張があって、だから肩緊張してるなと思ったら他のところもっと緊張してるんです多分。そういうのをどんどん見つけていくと、なんか勝手になくなっていくんですよ、ね、なるほど。あ、自分が緊張してるなってまず認識することが大事だと。それがすごい大事なんですよ。でそれを認識すればもう勝手に自分が緩めだす。そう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 。じゃあ見つけたでいいんだ。あ、緊張してるなと。それでね、すごいいいんですよ。あ、俺こう緊張しちゃってるみたいな感じで、チクショーみたいな感じで、そのネガティブに捉えちゃうと、ああ結局自分の緊張を見つけるっていうところから目をそらしちゃうんですね。なるほど。それが大きな問題で、だから僕のクラスではもう緊張を見つけたらそれはもう伸びしろだと、おめでとうみたいな感じで。そう。なるほど。そうか、だからリラックスっていう結果を求めるのではなくて、緊張見つけたらラッキー、よしこれでまた強くなれると。そうですね。緊張見つければ見つけるほどそれは強くなっちゃうんですよ。なるほど。ミカエルとかそのシステマのすごい人は多分我々よりかもっと高い精度で自分の緊張見つけるんですよ、だからどんどんレベル上がるっていうことは自分の中の緊張を見つける精度がどんどん上がっていくってことだから、だから多分うちらが自覚してるよりかもっと根の深い緊張をたくさんわーって自覚してるんです。そうですね、そういうことか。だからミカエルはこうシステマのマッサージがあってそれ大好きなんですけど、はい、だからミカエルが、システマを作ったミカエルがそうやってほぼ毎日マッサージを受けるってことは、それだけ毎日毎日たくさんの緊張が出てるってことだから、そういうことは今でもミカエルは緊張を見つけてどんどん強くなっているっていう。あー、そっかそっかそっか。じゃあプッシュアップというものは、やる中で緊張を見つける練習というか。そうですね。それが自分を知るっていうこと。自分を知る、はい、システマでよく出てくる言葉ですね、自分を知る、どういうことですか。自分を知るって自分自身について知るってことですね。自分、でそのプッシュアップでいうと自分の体がどういうふうに緊張するんだろう、こういう負荷を受けることで、そうか、そどういうパートがどういうふうに緊張して、それによって自分のメンタルがどういうふうに追い込まれるのかとか。で例えばゆっくりのすごい負荷の強いプッシュアップやったりするときに、いろんな感情出てくるんですよ。感情、はい、そう、なんかもう体壊れちゃうんじゃないかって恐怖が出てくることもあるし、でそれとかこんなことやらせやがったこのクソインストラクターみたいな感じの怒りが出てくることもあるし、でそれでもいろんなものが胸中に去来するわけですよ、はい、でそれっていうのは負荷を受けた時に自分がこうメンタル的に起こる反応でもあるんですよね、だそういうのをこう身体的な負荷でもって引きずり出して、でそれもああ俺こんなに勝っちゃってダメだってんじゃなくて、こういう自分がいるんだと見つけた。禅ですね、禅ですね。ひたすらその客観的に見るというか、そう観察する、はあ、ちょっとそれに最適なやつやってみますか。お願いします。はい、はい、でこうプッシュアップの感じになってゆっくりやるんですけどね、はい、よかったら皆さんも一緒にこれ10で下がって10で上がります。10秒じゃないんでね、僕の言う。あ、なるほど。10秒この野郎腰に緊張を見つけました。ありがとうございます。やりました。そう、呼吸ね、呼吸してください。はい、9 10上がります。いきますよ、1。今10分の1だから、はい、10分の1っていうことは、今、膝の角度は何度であるべきでしょうか。ですね、何度だ。答えてください。180度を10で割ればいいですか。18度ぐらいですかね。正解ですか。あ、3だと今何度であるべきですか。ヤンカーさん、差し加減でしょ。18×3 でいいじゃないですか。54じゃないですか。正解です。3、4、やべ、めっちゃ腕緊張してます。5、
ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ここやばい、ここやばい、ここやばい。そこ、呼吸しましょう。呼吸。ここ。ワン。あ、ここ。あ、ここやばい。八。九。どう？あ、くっそ。くっそ。九。十。うわ。は。いろんなものが胸中にフライしたかと思うんですよ。怒りが。怒りが。そんな荒ぶる菊田さん初めて見ました。ああ、でもこれみんなでやった方がいいですね。一人だと無理ですね。大丈夫でもやろう。嫌いなんで。ああ、そうか。で、これで観察して、それでいいわけですね。そうです。そうか、勝手に体がやってくれるというか。そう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 、そうなんですよ。ああ、そっか、何時を知る、うん、己を知る、自分の緊張や自分の心の動きをただただ観察する。そうそう、はあ、ミカエルとかもそのもう断るごとに観察しろって言うんですよ、うん、何が起きてるか、うん、自分の体、相手の体、周りの状況とか全部こう意識を開いて、うん、もうある意味も観察すること自体がゴール で結果的にそのなんか月、まあ、パンチが強くなったりなんかそういう投げができるようになったりってするわけですね。うん、そうなんです。実はでその緊張っていうのを観察することで自分の体のどのような緊張がどのように自分のストライクを妨げてるのかっていうのは分かってくるから、うんうん、そうするとそれ取っちゃえばパンチ強くなるんですよ。うんうん、なんかこれからプッシュアップするのがちょっと楽しくなってきましたね。よかったですね。そうか、緊張を見つけてやったーって感じなわけですね。全部伸びしろです。誰でもいつからでも強くなる。あ、本当ですね。誰強どうぞ。いや、ちょっと、はい、今のでみんなでワイワイ文句言いながらやりましょうかね。これ絶対強くなりますもんね。はい、なります。全てのまさに OS が上がるというか、うん、パンチも蹴りも投げもあとメンタルも、うん、全てがワンと上がって、うん、素晴らしいですね。はい、ぜひ皆さんでやってみてください。はい、本当に素晴らしい稽古でやらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。せっかくなんでストライクとか浴びます。そうですね。ですよね。そうか、失礼しますよ。うわー、重たい。ありがとうございます。音やばいっすね。これあれですよね、僕を癒してくれたんですよね。内側の緊張ほぐれるよ。ほぐれたんですね。なんか、うんうん、たでも悪いものは確かに残ってないですよね、なんかね、うん、じゃあ投げ飛ばしてもらっていいですか。投げ系ですか。はい、いいです。手ではなんか掴んだりしてきてもらってこうじゃないですか。で、こっちはリラックスします。衝突しないですよね。はい、ちなみに菊野さんはそのシステマの攻撃的なやつもできるんですか。ま、ま、なんですかね、ストライクみたいな感じになるのかな。はい、沖縄憲法からっていうのは、うん、末端に揃うっていうね、まあ、今この指先とかこう、はい、なんかね、ストライクもなんかそういうのに近い感じしますよね。なんかまあそうですね、うん、リラックスするためにこの末端から動くみたいな、うん、こうやって末端から動く練習もすごいやります。あ、確かに確かにそうですね。だからかなり近い感じになりますよね。うん、うん、じゃあその感じで。いや、似てるんですよね。似てる、ね、システムとその空手のね、はい、似てるってことですよね。はい、まあ、今のね、北川先生が食らった月もすごいなんか親しみがありますね。親しみがあった。それがもうちょっとこうなんか癒しも入って癒しがあったんですよね。じゃあ別にやらなくてよくないですか。でも僕のちょっと、でも似てるんですよね。似てますけど、似てる、多分違いが分かんないですよね、南川さん。なるほど、先輩だったらそんな簡単に論破してそんなに簡単に。わかりました。いかついよな。この感じですね。そうですよね、そうですよね。地球を動かす練習をね、やっぱ地球中心に重い。地球を。まあ全然痛くないですよ。
や、あの本当にこれで滑ったらもう終わりなんですよ。滑ったらもう何もないです僕は、はい、でも本当にグッと中に来ました。でもあのなんか殴ってみて、はい、あすごいちゃんとシステムやってると思ってあまり衝突しないというか、はい、こう吸収された感じがありましたね、はい、単純に怖くて逃げたんです怖くて普通に逃げたんです、はい、いやでも素晴らしい奥深いいただきました、いただきました、感謝です。思いっきり腹筋固めてみてください。